はい、どうも、伊豆郎です。今日は、畳剥がして、ここの畳と、ちょっとここも天井を落として、蜂の巣が本当にあるかどうかをちょっと見てみようかなって思います。じゃあ、やっていきますわ。床来てるな。はい、じゃあ、畳を、立てかけただけだけどね。ところどころ、床が落ちてんのか、それとも、この荒床って言うんだっけ。なんかね、根太があんま入ってないんだよな。本来は30センチ間隔だから、これ、縦だから、確かこう入ってるはずなんだけどね。縦の荒床に対してこう入ってるはずだけど、荒床っていうの、荒床っていうの、ちょっとわかんないけど、それに対して、ちょっとね、ところどころ、ここら辺とか、ぷよぷよんってしてる。ので、これさ、絶対あれだよな。これ絶対そこら辺のさ、廃材で作った家だよな。いやー、でもすごいな。廃材でここまで作った。廃材ってすっげえ決めつけるわけじゃないけど、
ねえ、これでも綺麗に止まるんだよな。すごいよな。多分これ、釘だけ取ってもう一回これ使い回しできるわ。使い回しっていうか、俺はするわ。予算ねえから。で、あとはそうだな。この床。これを取ってバリアフリーにしてしまったらどうなのかってところだよな。はーい、じゃあ。ところどころ絶対ね、根だ、ここにはある。でも、がっつりない。いや、これ根だの感覚、これさ、広くね？それだけ、この横に置いてある材が強いのか。それとも、なんだろう、この畳？畳を敷くことによって分散させたってこと？まあ、要は畳を、捨て張りで使うあれ、コンパネ剣で使ってたってことかな。まあ、だいたい畳もね、それなりに断熱性はあるから、まあ、いいんではないか。やっぱり予算を削減するならこういう家の作りだよね。で、多分ね、材質がね、天井の方はめちゃいい材質なんよ。でも床とか目に見えないところはすげえ廃材使ってっから、ある意味すげえ参考になる家買ったんじゃないかななんて思ってます。はい、じゃあ、本丸行こうか。蜂の巣、こんにちは。っていうか、ねえ。ぶち殺してやるわ。もしいたらね。ではでは。まあ、アナフィラキシー持ちなんで多分、危ないっす。まあ、そんな、今季節が寒いんで、そんなに蜂も活発に動くと思わないし、そんな越冬しないっしょ。こんなね、雪国で。寒いからね。ではでは。